ありがとうございます。全然ダメです。バラしました。これ鼻のところで。もうなんかこれから全然当たらなくなっちゃって。そうなんですね。一本だけ朝の釣りにやってたんで当たらなかったんですよ。ありがとうございます。取ります。